はい、こんにちは。今日はですね、今流行りではないですけど、イヤホンガンガンゲーム知ってますか？何だ一人でやるな。もう始まってたわ。なんだ、どうした。イヤホンガンガンゲーム知ってますか？もちろん、YouTuber の通り道。そうです。メンタスコーラと同じくらい大事と言われてるあれですよね。おー、めっちゃ噛みついな。ねえ、で、そう、それなんですけど、うん、今日はやりたいと思います。ちょっと、遅れちゃったけど、だいぶ遅れてんね、もう5年ぐらい前でしょ。いや、時計見ても。なので、今さら、イヤホンガンガンゲームやろうか。やりましょう。やろう。先行後攻でいきます。じゃあ、俺がつけるのね。そうで、お願いします。もう早速前置きとかね、めんどくせえから編集が。だからもう、もうやってくよ。パチーン。じゃあ音量確認ね。ちょっとでも聞こえてたら手あげて。ちょっとでも聞こえてたら手あげて。 OK 1 2 3 シェイ。 OK。 なんだこれ。あ、もう痛いか。あご痛いか。あご痛い。あご痛い。あご痛いか。まあ時々俺もあご痛い時あるわ。あご痛いか。でも最近ね、あんまあご痛くならない ね、 最近あんま食い物食ってないからさ。あー、ガルンバ。うん、オッケー。あ、アロンギナガワも。うん、アロンギナガワも。最近でも皮いってないね。俺皮好きなんだけどさ。結構皮好きなんだよ。特に俺下流が好き。上流より下流の方が俺好き。音量バグってる。自分の声知らないから。ん？自分の声の音量わかんないからバグってんな。ん？バグってんな。いやもう俺ね、でもハリーポッターは一回見たことないっす。な、何してんの普段。ロンが結構ね、イメージが。あ、そう、ハリーポッターって言えば、うん、ハリーポッターの、女だったら誰ですか。まあ、いろんなシリーズ出てるけどね。女だったら誰が好きなの、ハリーポッター。女だったら、俺あれが好き。ハーマイオニーが好き。あー、ハーマイオニー。まあ、ハーマイオニーしか知らないんだけど。最近コーラ飲んでる。でも最近ね、俺よくアルコール消毒 してんだわ、手は。まあ、このご時世だからさ。あれはラーメンは食べてる。ラーメン、うん、ラーメン食うあ、食う？最近ね。ラーメンはどこ行くの？ラーメンは、ラーメン好き。どこが好き？俺ラーメンは好き。俺ラーメン好きだから、俺結構家系ラーメンが好き。ちょっと、あ、家系。家系ラーメンが好き。家系って豚骨だっけ？家系はね、そうだね、いいね。家系はいいね。ご飯と食うのがいいね、家系。俺はね、すごい好きだね。そうなんだ。結構世界で一番好きと言っても過言ではないかもしれない。家系ラーメン。確かに食うよね。地元で何しました？俺でも結構車好きだね。なんか免許取ってから俺車なんか意識するようになったね。乗りました？俺車好き。車乗りました？欲しいのはね、でもハイブリッドかな。正直。ハイブリッド。うん。ああ、地元帰って乗りました？結構運転したね。ああ、そうなんだ。うん。え、でどこ行きましたか？でもね、危ないとこは行ってないね。あ、うん。地元で他に何かしたの？え、でも週7ぐらい。何が？週7ぐらいかな。なるほどね。オッケー。じゃあ、週7かな。最近でも、週6、週6くらい。何がよ。OK です。OK。OK？ OK。どう、噛み合ってた？はい、コーナーチェーン！はい、じゃあ次は俺がやります。いいですか？なんだって？最近…昨日ね、俺…昨日は…昨日学校行った。あ、昨日学校行ったんだ。やっべ、全く聞こえねえ。昨日学校行ったんでしょ。え、何しちゃう。卒業式終わったよ。卒業式行ったよ。あ、行ってない。卒業式終わった。あ、そうなんだ。あ、そうなの。あれだっけ。なんだって。お前のハットその白が。彼女の卒業式だったの。あ、そうなんだ。あ、彼女の卒業式行ってない。なんか
行けなかった。鼻キモいね。あ、ラーメン？あ、ラーメンは。ラーメン好き？あ、あら地元のあそこ食べたよ。俺らいつも行ってる。あ、あのバンカラバンカラ。豚骨ラーメンのバンカラ。めっちゃツバ飛んだ。でも結局は俺歯茎にしてる。あ？俺歯茎の声で聞いた。な、なに Nobody missing body。 俺結構歯茎気にしてんだわ。あ、聞こえない。なんか、ね、最近歯気にしてんすよ。聞こえない、マジで、ね、なんか歯磨き最近やつ。カットする。歯磨きなんてこいつも最近歯磨きしだした。アホゲ。最近悪口言ってるやろ。最近歯磨きしだした。なんて。え、じゃあ最近何してた。アホゲ。最近何してた。さ、あ、最近どう。最近は調子いいよ。学校始まったけど辛い、めんどくさいな、学校は。うん、一番最初の授業何やったの。一番最初に仲良くなった、うん、一番どういうこと。一番最初の授業何やってんの。あ、一番最初の授業はね、英語の授業。英語のやつ、変なやつ。英語、うん、あ、そういうこと。何何、最近。あ、先生はね、ジョン・ボン・リーってやつ。あ、そんジョン・ボン・リー。あ、そんなやつやってんだ。ん、ジョン・ボン・リー。あ、どうした。ジョン・ボン・リー、うん。オナニー2回だよ。オナニーは2回。週 2？ 週 2？ あ、週2か。なるほど、うん、ダメだな。髪の毛いいじゃん。髪の毛結構いいでしょ。俺だいぶね。何だって？なんかね、一回伸びたから切ったんだよね。で、染めた。染めた。何？で、どうですか最近。似合う？調子。似合う？うん、なんか似合うな。似合う？最近似合う。何が似合う？え、なんかファミマの匂いする。あ？ちょ、マスクしてるから何もわかんない。なんか最近ファミマの匂いするよ。あ、こっち、こっち、うん、こっちうるさい。お前ファミマの匂いする。か、髪型切ったよ、俺。切った切った。髪型ね、切った。地元に切った。うん、はい、オッケー。あ、オッケー。どう、髪合ってた。あ、クルアナキクルコです。はい、どうでした。耳が疲れました。わかんない、どうなんだろう。髪合ってたのかな。わかんねえ。てか多分答えはこんなかった。答えはこんなかった。編集して気づくんだろうな。そうなんですよ。まあ楽しくできたね。まあ楽しかったね、マジで。おもろい。楽しくできました。うん、はい、赤ペン先生。あ、え、やべえ、まあ、まだなんかイヤホンしてる感じがする。しない、うん、俺だけさか。お前だけ。